はい。はい、鴨自然農園山崎徳也チャンネルです。はい、ありがとうございます。今日は滝に来ております。じゃやるなかドリーム。めっちゃいやちゃうやん。私だった。私。もう今日はもう水着で。そう、滝に入ります。いや入んないから、私入んない。死ぬ。じゃ寒い。そもそもの目的は？はい、目的は好評のふんどし動画をあれやふんどし動画去年あったあれだ第2弾見たよ第2弾見たよ。海でわけわかんない男たちが好評ですよね。好評です。雲仙回転。はい、3000回転すごい去年のはいすごい素晴らしいということで今日はそういえば新年に出すつもりやった。えあけましておめでとうございます。おめでとうございますということで山崎徳也チャンネルはいグダグダやなじゃあやってまいりましょう。やってまいりましょう。やってまいりますおーい。じゃあ着替えるぞ。おほっ寒い。自然海岸海に行って真冬に海に入るっていうなんかもうわけわかんない動画を撮ってたんですけど、今年はそれの第2弾ということでちょっととある滝に来ております。ね、ふんどしで入りたいんだって滝に。お前も入れや。今グラビア尻つけて尻違う場所いいよ。場所一緒で尻もっとそうかプロのカメラマンの指示で2人ともこっちふんどし姿で立ち位置が滝が真ん中に入れたいので、徳ちゃんもっと横向いて尻のラインが見えない。そうで2人ちょっと間開ける。尻のラインが見たいね。こっち尻もっと見せろや。尻のラインが徳ちゃん顔こっち向けて。音声だけやったらもう一人ね、そう今ねプロカメラマン見てるんですけど。なかなか撮ってくれない。あれ使いしやこっちの手がちょっとなんかそう。じゃあこっちの手はちょっとわからんわ。グラビアの顔上でもいい。夏やったらマイナス2円出てるっていうやつやな。ちょっと左手高く。マイナス4十分です。上がるよ。ぐらいだって上がるよ。なんか始まってる。勝率結構始まりそうやな。そんなポーズしてないですか。カメハメ派ですけど。絶対楽しんでますよ。これや。早く取りやってマッサージ怒られてる。めっちゃ笑ってる。最後に。あ、いいっす。いいっす。いいよ、マスターかっこいいよ。カメラ目線のちょっともらおうか。はい。とこっち向ける。そう。今まだマスターの写真撮影。こっからいい？いやもう3人入るやつ。いい？全然入んない。一番上から。どっから行った？上にいたら。一番上から。見せたらこっちでもいいよ。そこでもいいし。じゃあ私は今滝を見て、こっちのがいいよね。じゃあ撮影隊の方に混ざって大丈夫。オッケー。渡れた。お願いします。そんな水の原からすごい遠くはない。1時間以内でやってる。侍を実家で。降りてきた。滝に声張ってね。水音が。真冬滝に打たれたいらしいと思った。
うわーマジか。8で何秒？動かします。10数えます。すごいな。じゃあ私が数えるから。様が上やろ。私が数えるからさ。さよならが絶対に30秒ぐらい。私が数えるから。今入ってた、マスター足入ってた。すげえな。足が。30秒過ぎたら平均になるよ。あー、腕つった。タオルは死ぬよ。早くしないと死ぬよ。死人出るよ。タオル持ってきて。あめっちゃ笑ってる。変な力入って腕つった。マスター全然思ってないでしょ。マジでいったな。マジか。俺徳ちゃんだ。行け行け。トムちゃん頑張れ。急いで次徳ちゃん行きます。左肩奥で。はい。気をつけて。ちゃんと50秒数え全るから。然冷たいねんけど。いけるよ。徳ちゃんが入ります。どこで。同じ目で。やっぱりラビツバは思ったより。あと2人と。2、3、4、5。はい。あれなんか今テンポ言ってくれたのに早い。早いね。すいませんでした。すいません、取れてない。寒いの。取れてないや。寒いの。もうちょっとで麻痺するで。麻痺するからそこまで麻痺したらもう麻痺するしたらいけるもんね。大丈夫やけど危険。麻痺したら何でもいけるで。酒餃子ハイになるって。生でも歌われることができます。冷たかった。もう一回。マジで？もう一回行く。おかわり？あ、そう、二人。どんぐりで行こう。ダブルで行こう。ダブル。上から上がると私こんなことを後悔してるね。やめとけ。行くの？いや、写真用にちょっといい？これ遠い距離あんねん。滝の中に向か2人でちょっと行ってる。そこまででええ。そこで。その1メーター、徳ちゃんの1メーター奥。そこまで行って2人で立ってこっち。頑張れ。マスターこっち。そう。あ、それはええけど。はい、ええよ。撮るよ。撮ってるよ。はい。徳ちゃんちょっと動ける。顔、胸ちょっと見てよ。ええか。どこまで行くの？はい。おい。ちょっと寄ったやつも。そう。はい、めっちゃいい。めっちゃ。ちょっと笑おう。ちょっと柔らかい。そう。オッケー。ええよ。頑張った。行く？5秒。どの形で入ったらいい？どの形で入ったらいい？入れる。2人の足が無理に
な感じで。旦那が間に向こう向き。顔なし。結局と顔はいっぱい。ほんまや。日本がお二人の私タイムで発電そうが一番いい。私の電話見たらミキさんもこっち側の人あれがいい。あ、見てなくてもいい。同じはいいよそう。それでこれがいい。全部それでやらない。神経の修行ですじゃあ自由に遊べばいいかと思いますいいかバカで俺かかりすぎナイスファイトです。ナイスファイトです。それどころで寒いな。伝わるかなはい、もうちょっと。最後にエンディング。ちょっと声張っていこうね。じゃあ、チャンネル登録よろしく。イエーイ。イエーイはい、摩擦して。あ、ジジさんも、ジジロソさんもいらっしゃいましたよ。おはようございます。寒いわ、マジで。でも越前海岸よりマシやと思う。まあ、マシっすね。無理か。駅伝の、なんだろう、中継地点で待ってる人なんだ。あれ取らん、あれ取らん。反対から取った。なんじゃこりゃ。なんじゃこりゃ。あ、これさ、さあ始まりましたちびっこ相撲大会。まず最初の挑戦者は。寒い。はい、ラジオ設定ウォーするわ。ミングアップです。ラジオ始めちゃう？まだだ。 Try to forget all that we had. I'm rolling like water in the sea. The memories crashing into me. So close to the end.